わ。ひろしくん、一人でトイレに行ってはダメ。学校でも家でもいつも一人で行ってるよ。公衆トイレはね、いろんな人が使うでしょ。ひろしくんが一人でトイレに行くと、あー、かわいいわね。ハンカチ貸してあげましょう。僕持ってる。怖い。そうよ、こんな恐ろしいことが起こるのよ。ではひろしくん、公衆トイレに行くときどうしたらいいのかな。わかった。トイレに行きたいから、みんな一緒に来てくれる？くん正解。公衆トイレは一人で行っては絶対にダメ。友達を誘っていくこと。みんな分かった？はい。まゆちゃん、見知らぬおじさんが乗ってきたわね。見知らぬ人と二人きりで乗るとどんな危険があるのかな。恐ろしい目に遭わないようにするにはどうしたらいいのかな。知らない人が乗ろうとした時、そのエレベーターには乗らないこと。万一一人で乗っている時、途中の階で知らない人が乗ってきたらすぐ次の階で降りること。見知らぬ人といる時間を短くすることが大切なの。まゆちゃん、わかったね。はい。まゆちゃん、エレベーターで注意すること。特に見知らぬ人と乗った時は、まず一つ目、エレベーターのボタンを押したらそこから離れない。
いつでもボタンを押せるように手の届く位置に立つこと。2つ目、エレベーターの壁を背にして立つこと。はい、では今まゆちゃんが立っている位置を答えて。いつでもボタンに手が届き壁を背にして立っている。その通り、よくできました。こんにちは。どんな虫取れた？クワガタ一匹取れた。お店で？帰るから返して。俺の森やねん。だからな、これ俺のクワガタやねん。分かったか？離してよ。返してよ。離せ言うねん、お前。返してよ。離せよ。離せよ。大丈夫？大輔くん、怖かったね。もしこの人たちが助けてくれなかったら大変だったよ。一人で遊んではダメ。みんなもわかった？健康食品の説明に参りました。はい。ゆうかちゃん、怖かったね。一人で留守番をしているとき注意することは、必ず鍵をかけたまま訪ねてきた人に返事をしましょう。ごめんください。健康食品の説明に参りました。今お母さんは手が離せないのでメモの紙を置いといてください。よくできました。このように必ず鍵をかけたまま訪ねてきた人に返事をしましょうね。はい。
ごめんください。健康食品の説明に参りました。はい。訪ねてきた人がいたら絶対すぐにドアを開けないこと。ごめんください。健康食品の説明に参りました。今お母さんが手を離せないのでメモ紙を置いといてください。よくできましたね。ごめんください。健康食品の説明に参りました。ちえちゃんのお家にはモニターがあるのだから、訪ねてきた人がいたらモニターで誰か確かめましょうね。うん。ごめんください。訪問販売のものです。今お母さんが手が離せないので連絡先のメモを置いといてください。よくできました。訪ねてきた人がいたら絶対すぐにドアを開けないこと。約束ね。はい。
いつも自分で自分の安全を確かめるようにしましょうね。それから皆さん、5つの約束を守りましょう。